2014年6月、日本から飛行機でおよそ7時間、モンゴルの首都ウランバートル。国民の半数近くが住んでいる町。そこに立つ色鮮やかな建物、モンゴル国立オペラ劇場。ここにあるイベントを仕切る一人の日本人女性がいた。そしたらトンと真ん中、真ん中それで行って、ごめんなさい、10番さん聞いてた、そこに降りて待ってて、ボートだって、朝ボートだって、降りて待ってて、見えたらダメ。着物を着てモンゴル人のモデルたちに大声で指示を出す。行きますよ。彼女の名前は矢作千鶴子、年齢58歳、職業着物プロデューサー。今回番組では日本の着物文化を広めるため世界で活動する彼女に密着した。近年、着物生地をあしらった洋服や和と洋をアレンジしたファッションを身にまとう若者が増えているという。そうしたファッションの仕掛け人の一人が矢作なのだ。東京都中目黒、ここに矢作が代表を務めるショップ Do Justice がある。着物をアレンジした洋服や小物が100点以上所狭しと並んでいる。これら全ての商品が矢作のアイデアから生まれ、そのアイデアをもとにスタッフが一つ一つ手作りで仕上げていく。着物の生地をアレンジして作られる商品は全て一点物のため、すぐに売り切れてしまうことも。その人気は上々だ。そのため矢作が作った商品がファッション雑誌の紙面をにぎわすことも少なくない。取材したちょうどこの日、完成した試作品を矢作がチェックするという。ちょっと着てみようかな、うん、すごい涼しいと思うね。わお、素敵じゃない。ここが抜ければね、うん、またそうそうそう、ちょっとこう色っぽいっていうかね、はい、うん、こういう風に、すごい、あの紐が入ってるからこう引っ張ると、あ、もう引っ張る、紐が入ってる、うん、引っ張るとこうなります。素敵素敵素敵、いやー、素敵ですねえ。そんな彼女を一緒に働くスタッフはどう思っているのだろうか。あの着物があの好きで、着付けはやってたんですけども、全くもう10年ぐらい何にもしてなくて、それで、あのちょっと遊び来ないって声かけてもらって、でそれでこういうことをやるんだけどっていう話からずっとこう引きずり込まれちゃったんです。いや、もう引き込まれましたはい、本当にそうですね。私だってもうこの年で、本当ならもうよちよちこんなしてるんでしょうけれど、そんな時間なんかないぐらいにこう彼女の熱意と情熱にこう、なんていうんですか、煽られる、いい意味で、うん、やっぱり邁進してますね。お母さんいくつなんですか。70になりますね。見えないですね。いや、忘れますよ年を、彼女といたら、本当に。実はこのお店、矢作が50歳の時に出店したという。そのきっかけは、夫の仕事の都合で子供5人を連れてアメリカに移住していた時のことだという。7月のボンダンスに行ったんですわね。そのボン踊りを、まあ、400人500人ぐらいのみんなその着物を着て踊ってる人たちを見て、まあ、着方はもうバラバラなんだけど、顔がもう本当になんかあの得意そうにっていうか、自分たちは日本人の血をこう末裔にあるんだみたいな感じで踊ってるのを見た瞬間ですよね。矢作は日系移民たちがやっていた盆踊りに参加。着物を着た彼女たちを見た矢作は、日本文化を尊重しない自分を恥じ、日本人だからこそ日本文化である着物をきちんと伝えることが必要だと感じたのだ。日本に帰国後、着物に関する本を出版し、お店も出店。
さらにファッションショーを開催するなど、世界に日本の着物文化を発信する活動を行ってきた。そんな彼女がこの日とある場所へと向かった。東京都世田谷区に位置する国士舘大学だ。ファッションの世界への造詣をより深めたい、そんな思いで海外の民族衣装に関する研究や世界の経済などを学ぶため、去年から大学院に通っているのだ。そんな彼女を教授はどう思っているのか。どう思います？あ、彼女、うん、あ、どう思いますかって、大変ね、非常にこうバイタリティ、クリエイティブですね。楽しいです。いや、もうめっちゃ楽しいし、なんか年の差って感じなくて負けねえぞみたいなそういう感じですかねまだまだ若者には負けられない。多忙なスケジュールの中でも自身のスキル向上は欠かさないという。事務所に戻るとインドに留学中の長男から電話が来た。大丈夫？じゃあ帰ってくれば。ああ、そうだそうだ、うん、大丈夫、まあ、とにかく頑張ってよ。あの、そしたらあんたなんか忘れてるでしょ。お母さん荷物送ったじゃん。ああ、ありがとうありがとう。でしょ、なあ、親の愛だぜあれはよろしくね、うん、頑張ってねあんた、頑張れじゃあね、バイバイ。はい、はい、とりあえず大丈夫っぽいやっぱ心配だぜ。もうインドはね。いくつの息子さんなんでしょうか。二十歳になって、まだ今度21じゃないですか、うん、20歳になってるんですけど、いやー、もう男の子はね、分からんっす。女の子は分かるけど男の子は分からないから、とにかくたくましく、はあ、よかった息子を応援する姿は母そのもの。矢作は一男四女、計5人の子供を育ててきた。一体家庭ではどんなお母さんなのだろう。末っ子で四女の朝日さんに話を聞いてみた。お母さんってどうですか。お母さんってどうですか。え、好き？うんあんまり気にしなくて、あのガサツって言うじゃないですか。なんかそういう大雑把なとことか、たまになんか私 A 型なんでちょっとあれ、なんかもうちょっとちゃんとしないとか思う時もあるけど、逆にそういうとこがなんかすごいね、変なことで悩んでる時とかに、なんかその持ち前の適当さで、なんかそんなことどうでもいいよみたいな思わせてくれるような、こうドーンってした、こうなんていうんですか、こうドーンとしてるオーラっていうんですかね、なんか普通のお母さんじゃないところうまく言えないけど。さらに長女の舞さんは、すごい人生を謳歌してる感じがして、明るいからなんかほっとしますねうるさいなこの人って思ったことないですか。ありますねよくありますね。兄弟、女兄弟が多いんで、なんか兄弟同士でこう話とかしてると、なんか母がなんか自分も混ざってきたがるんですよ。私たち同じ世代で話したいのに混ざってきて、しかも同じ世代に合わせて聞いたりとかするんで、すごいって思うけど、そう、なんか一番多分家でうるさいと思いますよ。どの兄弟よりも、兄弟というか家族よりも、なんか家族の中で一番うるさいかも。旦那さんあれですよ。そんな自宅での取材から3日後、むしろこの人がこっち私がガミガミ言う。彼女はモンゴルの首都ウランバートルにいた。モンゴル国立オペラ劇場でイベントを行うためである。そのイベントとは、日本とモンゴルの文化交流40周年を記念して、民族衣装をモチーフに日本の着物を融合させたファッションショーや、民謡、和太鼓などの日本文化とモンゴルの伝統芸能を新しい方法で伝えようという内容になっている。
矢作はモンゴルに到着するとテレビ出演や記者会見などで大忙し、各所でイベントの告知を行っていた。このイベントにかける思いが伝わってくる。さらに街中には巨大看板まで登場するなど、かなり盛大なイベントになりそうだ。いよいよイベントは翌日に。矢作は会場を下見するためオペラ劇場を訪れると、そこであるトラブルが起きていた。今ここで現場で迫られてます。モンゴルにおいて赤と黒はお葬式の色であるため、これを舞台の真ん中に貼ることはできないというのだ。仕方なく真ん中の黒い帯だけにすることで落ち着いたようだ。そしてイベント当日の朝、矢作の劇が会場に響き渡っていた。はい、6はい、789、ここまで出てポーズ。着物プロデューサーの矢作は、このイベントをなぜモンゴルのこの劇場で行うのか。なんでここでやるんですか、見えませんか、シベリア抑留者の魂が。やばいですよ、ここ作った私たちの先人たちの魂の鎮魂ですよね。これを見せたいんですよ。第二次世界大戦当時、ソビエト連邦に捕虜として捕まった日本人の数は実に70万人以上に上った。その捕虜の一部はモンゴルに送られていた。その捕虜になった日本人たちが作った建造物の一つが、このモンゴル国立オペラ劇場なのだ。このイベントを開催した理由の一つが、ふるさとを思って亡くなった死者への供養なのだ。モンゴルの人たちは今回のイベントをどう思っているのか。モンゴルのオペラ劇場、 あと何箇所か、昔第二回大戦争後に日本の抑留兵士たちが建てたと話、私も初めて伺いまして、すごくびっくりしましたですね。それで矢作さんもその兵士たち の魂鎮魂したいという私の相談あったんですけど、私ぜひ矢作さんならできる、ぜひやってくださいって私の方からアドバイスもあったんですけど。戦争の歴史を背負った矢作のイベントが今始まろうとしている。ロビーにはモンゴルの民族衣装を身にまとった矢作が出迎えを行っていた。会場には多くのマスコミも駆けつけた。そしていよいよイベント開始。なんと収容人数500人の劇場で立ち見が出るほどの盛況ぶり。途中でモンゴル衣装から着物へ早着替え。これで5分5分に出なきゃいけない。帯いてください。これですか。はい、なんとか無事に着替えられたようだ。素晴らしい。
そして最後は出演者全員による大合唱。イベントは大成功に終わった。ありがとうございました。よかったね。なんかやばい。ありがとう。ヤオギ。モンゴル滞在最終日、広大な大自然の中でインタビューを試みた。もちろんそれは公言しましたから、公言した限りにおいては自分が仮に亡くなったと死んだとしてもつながっていく、そういうこうあのストーリーっていうか道が見えてるんで、多分来年再来年と巻き込まれた人たちがやっていくと思います、うん、着物プロデューサー矢作千鶴子、着物を通して日本人の心を世界に広めたい。いつしかその夢は自分だけのものではなく、彼女と付き合う多くの人の夢になっていた。日本人の心をより多くの人に伝えるために、矢作は今日も世界を飛び回る。